はい、どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日の主役、大邪神レシェクさんです。いや、実装されましたね、レシェクさん。これなんかあれらしいですね、ゲームのラスボスらしいですね、どうやら遊戯王の。俺その DM8 だっけ、やったことないからちょっとわかんないんだけど、このレシェクさんがね、めちゃくちゃ強そうなこと書いてました。はい、一旦に一度手札の魔法カードを1枚捨てると、相手のフィールドのモンスターを1体選択してコントロールをエンドフェーズまでやる、パクると、お前パクると、おい伸びたっていうことですね。お前のものは俺のものってやつですね。はい。だから要するに相手のモンスターをパクることができるレベル8の儀式モンスターであるということですね、魔法カードをコストにすれば。でレベル8の儀式モンスターで悪魔族なんですよ。レベル8の儀式モンスターで悪魔族ってもうね、やること1個しかないんですよね。やること1個しかない。高等儀式術で墓地送って相手パクって悪魔族なんで、ダークフュージョンまたはダークコーリングで融合していく、これです。はい、これです。これやっていきましょう。あのね、悪魔族って結局ダークガイアのその下敷きになることがめちゃくちゃ多いんですよね。今回もご多分に漏れずです。はい、まあ先行は知りません。はい、先行なんていうね、知りません。あ、一応大熱波だけは入れてもいいかもしれない。先行やることなさすぎもんだから、大熱波は1枚、例えばこのリチュアチェーンとかをまあ抜いてね、なんかこういう大熱波、これとかこういう風にワンチャンしてもいいかもしれない、もしかしたら。うん、これこっち系かもしれない、意外とね。で、どういう風に動かしていくかっていうと、高等儀式でね、とりあえずその岩石族であるヘリオロープ君を墓地に送って、これ本当は3枚欲しいんだけどさ、引いちゃうとさ、ちょっとなんか若干あれだからさ、ゴミだからさ、引くとこれ。まあだから2枚、これ2枚はね、ちょっと微妙かもしれない。3枚本当は欲しいんですよ、これ。こういう風にしてもいいかもしれない。こうとか。うん。こうとかでもいいかもしれない。で、まあ、要は高等儀式室で、まあ、ヘリオロープを墓地送ると、これ岩石族なんですよね、これ。で、これで、レシェフ出すと。で、レシェフで効果使って、相手のモンスターパクると。で、パクった後に、アダサゴールドの効果使って、ダークフュージョン、ダークコーリング持ってきて、で、ダークフュージョンかダークコーリングで融合して、ダークアイ出していくと。で、これで、なんか、3体モンスター並ぶから、これで全部でぶん殴っていくと。こういうデッキです。はい。ぜひね、動画をご覧いただければ動かし方わかると思うんで、やってることはデミスガイアとあんまり変わりません。デュエルスタンバイ。さあ、お相手の方、マイちゃん、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。カリバはね、マジで関係ないです。はい、こっち魔法トラップカードないんで。魔法トラップ一切ないんで、カリバいいでしょう。はいはい、オッケーです。これコズミックサイクロンがマジで引きたいですね。結局そのてかさ、コズミックサイクロンとさ、儀式の使い手でさ、サーチするのやっぱやばいよな。なんでさ、デュエルリンクスのさ、その運営ってさ、儀式にこの冷てえの。てかマジで俺が運営して実装カード来た、最強だ。実装カード俺に考えさせてくんねえかな。ちょ、ほんとにマンジゴットなんでよこさえの。マジでキモいんだけど。戦術とさ、ソニックのなんか何変なさ、なんかなんだっけ、特別特別パックみたいな、そんなに作ってる暇あったらマンジゴッドをさっさと実装せえみたいなとこあるけどね。ベリオロープをとりあえず2体墓地送って、でレシェフ出していく。さあ、大邪神レシェフ、おい伸びた、お前のものは俺のもの、俺のものは俺のものだ、お前のハーピーいただくぜ、伸びた、野球しようぜ。とりあえずアダスタゴールド発動で、アダスタ発動してダークフュージョン持ってきます。はい、まあ多分コーリングの方を使うことになるでしょうね、これ多分。なんかずっとチェーンがありますけど、これいいんですか。あ、そう、これ発動したらパクりますけど大丈夫です。発動したら結構パクれるんですけど、月の少年、ああなるほど、遅くない？それ今やってもこれ遅いんだよね。どっちにしてもそれパクれるんですよ。俺ハーピーを SC、これ自分戻すみたいなブリンク、これ。
違うよね、戻されるよね。俺いやまだあるんだよね手数。そんなクソみたいな、なんかプリングしてけど大丈夫これ、俺なんかやばいことするけど大丈夫これ。おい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 さすがさすがレシフさんやで、さすがレシフさんやで。対戦ありがとうございました。さあお相手の方ブルーアイズですね、よろしくお願いします。デルさん、ハンドは結構強いですねこれ。結局ね、あのコインが黄色出るとマジでやることないんで、このデッキ入手のルールいいよ。ブルーアイズはね、あの3000打点はね超えれるから大丈夫。あれがあいつがダークガイアが、結局ダークガイアの4000パンチが飛ばせるんで大丈夫ですこのデッキは。さあ白き霊竜を特殊召喚していく。あちなみにあのデミスでもまあほとんど同じことできるんですけどね。ほとんどデミスでも同じこと、てかなんなら魔法トラップ触れる方が強いから、デミスの方が強いまであるっていうことは言っちゃいけないから、あのそれデミスでよくないですかっていうコメントしてくるやついたらマジでブロックする。今回の動画に関してコメント欄でデミスの方が強いとかデミスってよくないとかそういうこと言ってくるやつがいたら片っ端からブロックしてるからな。覚悟しとけ。あそこで来た、オッケー。逆に迷惑だな、伏せないの。まあいいや、高等儀式図を発動、高等儀式図を発動。高等儀式の効果によってレシェフをもうちょい出していくぜ。ベルズヘリオローブさんをな素材にしてレシェフパイセンを出していくぜ。さあどうする、パクれるだよこのモンスターは。お、変身したっていうか、へ、遅くねえかそれ。もう変身しないともパクられるぞ、大丈夫か。お、なんかあれか、なんか3000だし別にパクられてもいいやとか思ってんだよ。遅えんだよ遅えんだよ、もう対処取ってんだよこっちは。はい、オッケー。で、じゃあアダサゴールドで。まあコーリングですかね、コーリングですね。はい、で、おら何か3000だ、守備力3000とか甘いなんだよ。行くぜ、これちょうど4050ですからね、これね、これ通れば勝ちなんですよこれ。だから実はパクって4050通ったら勝ちっていうこのゲーム。はい、起きて起きて起きて、はい。あ、切断だ切断だ、切断気持ちいい、切断気持ちいい。神ゲーだ、やはり遊戯王デュエルリンクさん神ゲーだ。ダークガイアさんなめんなマジで。さあお相手の方ユベル君よろしくお願いします。デュエル3倍サンダードラゴン、あ、じゃねえな、なんか手札か、そうなんかデッキ枚数が少ねえな。モンスターをあ、巨神竜の石じゃないの、あー、そういう系永続魔法ファントムドラゴンじゃないですか、ファントムドラゴンさんじゃないですか。やばいモンスター来た、これあの NR 界の何NR 界の大谷翔平。違うか、ギブアンドテイク、やばい、リバースカードだ、それはやばい、モンスターをやばい、ファントムドラゴン送りつけてきゃ、うぜえ。うぜえうぜえ、クソうぜえ、うざこいつ、何族、ドラゴン族、うわ融合スターにできねえ、融合スターにもできねえ、マジかマジかよマジっすか、マジかよ、やべえなこれ。ダークコーリング、ダークコーリング、ダークコーリング持ってくる。え、これマジで何もできない、もしかして俺真面目に何もできない、マジで何もできないじゃん、やばこのデッキ。いやでもこれどうやって勝つんだ相手。あのファンドムドラゴンってこういう使い方するんですよ、なんか NR 大会とかでなんか自分で出してるバカみたいなやついましたけど、うちの幹部会に。じゃあファントムドラゴンって本当はこういう使い方するんですよ、相手に送りつけるのがマジでギミックの基本なんで。あ、ランク4か、なるほど、まあでも知らないでしょランク4って。はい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 、ファントムドラゴンね、いいよ全然いいよ、何このファントムドラゴンビートデッキ。何してんだよこいつ。
あ、ファントムドラゴン蘇生できるのかこれ。あ、六角装置。え、これもしかしてファントムドラゴンこれ返さないといけないやつですかこれ。え、受けてくれ。ちょっと待って嘘だろ。送りつけて送りつけてさ、また奪い返すのマジで迷惑じゃない。